うちの配信が始まった。雪積もったるって、山口嬉しい。早く帰ろう。わーい。こんばんは、みりんが9時をお知らせします。9時。私こんばんはって言った。おはようございます。みりんが9時をお知らせします。違えちゃった。今日は何して過ごすの？今日はあんこと一緒に雪で遊びます。うん、楽しみ。あんこちゃん雪好きなの？え、好きじゃないと思う。あんこはファンヒーターの前に座ってるのが一番好きです。まだ帰ってないけどね、山口。広島です。ちょっとこの後大掃除をして帰ります。今日で最後だね、今日が。2020年は、どこから昨日の夜来てたのにまだ返信できてなくて、さっき返信した。
めんなさい、最後の日にすっぴんで。でもなんか自然光でめっちゃ涙袋悪くない？ザ、よく寝てます涙袋。めっちゃ寝てるからめっちゃ涙袋ある。これが睡眠時間が短くなるとどんどんなくなります。うん、すっぴん本当に普通に5分前に起きた。さっき5分前まで布団でもぞもぞしてた。ああ起きたくないな、なんで9時からショールームしようって言ったんだろうって思いながら布団でこうやってもぞもぞしてた。思いで優しい。そうやって言ってくれるのが優しいね。ありがとう。各駅で帰るの。各駅電車でもいい。先を急ぐわけじゃないし、どこへ行こうか決まっていない、青春だから。うん、すごい、ありがとう2020は。これはネズミのギフト投げたらなるの？かわいい。あ、また別なんだ。へえ。あ、年越し年越し。あ、やっぱりネズミのやつだ。別じゃなかった。あ、よいお年を。明日は、明日もまた配信しますけど、今日この配信で今年の配信が全て終了になります。来年の目標はですね、ショールームをもっと配信する。早く帰ろう。でもまあ1月は、はあ、1月はね、うん、ちょっと時間ないので毎日配信ができるかわかんないんですけど、毎日1日1月できたらいいなって思ってます。うーん、確かに。でも1月でちょっと途切れちゃうかも、毎日配信。まあでもその時はその時で、どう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 。そして明日はメールを100通送ります。メールを100通送ります。100
100通はいろんなオフショットを送りますよ。うん、あでもこれのオフショットまだ載せれないのきついな。クリスマス、あとはこの前マヒナと山賊に行ってきたんです その時の写真とか、マヒナが太鼓叩いてる写真とか、ちょっと前かな。山賊行きたいねって言ってて、あ珍しい。あでもねマヒナと結構ねご飯行くよ。私ご飯行く、意外と知ってる人少ないかも。これも載せれないし、これも載せれないし、あーでもあドライブのやつとか送る。あとはメリーメリークリスマスサイレンナイあなたに会いたい。あ、あとは明けおめの写真とかいっぱいあるから、その辺の写真送ろうか。生写真のオフショット、あとはあったこれがあった、観覧車で旅ってる写真とかかな。かな。ね、なんか明日100通送る人のメールめっちゃ取ってる人はなんか何百通とか来るんでしょ。うしゃみでなかった。そうだからまあそれは自己責任でお願いします。自己責任で。 DD さんは気をつけてください。大変だね DD って、大変だね。でもその大変だねをさ、ちょっと快感じゃないけど、ああ俺大変だっていうのはまた喜んでるでしょ。あ大変な俺他と違うんだぜっていうか、なんだろうな。笑った笑った。頑張ってるか、そう、そうって、そう、まあだからいいんじゃないですか。なんか DD は DD で楽しんで、タオシはタオシで楽しんで、ね。お、68日配信。本当に68日なんて続くと思わなかったな。
18日、おめでとう、ありがとう、ありがとう。68日、そうだね、どこまで伸ばせるかだね。別に100日は目標にしてないです。行ったら行ったで、行かなかったら行かなかったで、別に行ったら嬉しいけど、まあ行かなかったらなんか仕事のペース戻ってきたってことで。それはそれで、これはこれ、もともとね、そんな入った当初から毎日やってるわけでもないし、普通に無理じゃない？朝5時前に家出て、新幹線乗って東京行って、私日帰りとか多かったからかな、で12時前の新幹線で帰ってきて、家着いたら12時過ぎみたいなのさ、無理じゃない？ショールームするの普通に、だからそういう日もあるから、うん、なんか今までできなかったけど、まあ今年はあんまりそういうことがなかったので、うん、なんかそうだから、昨日も日帰りだったけど別に10時半からしたし、ショールーム朝もしたしね、わろたわろた、今年はすごくあっという間の1年間でした、うん、あ、そうだ、恋の話やった、告知告知、今日恋の話だと出ます、広島の皆さんよろしくお願いします。楽しみ、録画忘れて、ごめんね昨日言わなくって、片付け片付け、いまーす、ありがとう、今日もいい話ですよ。お正月にまったりゆったり見てください。あ、コマーシャルやってるね。見る見る。恋の話し屋だって言ってる。佐竹さんと一緒に。そう、佐竹さんと出ます。うん。毎回感動する。私卒業するときとか。なんか作ってほしい、私の V を私の V 作ってほしいな、うん、作ってほしくない？あ、卒業じゃなくて総選挙1位がいい。あ、それも素敵だね。それも素敵。マスダスタジアムで卒コンとか。そんなんじゃあもう今の時点でお話し会完売してないと無理でしょ。だからそういうのにもこういうのってつながってくるから、みんな早いとこ申し込むんだよっていうことなんだよ。はい、大きい話をする、大きい話につながりたいときはそれなりの成果を出さないとね、いけないから、そこが全てじゃないけどね。
また北海道行きたい、めちゃくちゃ行きたい。私まだ雪見てないんですよ。そうだから雪見たいです。あ、配信終わったら申し込みます。ありがとう。5日までだっけ？ 4 日までだっけ？なんかね、年明けまでね、あるのよ。受付が、今回は。だからみんな、ゆったりしながら、いいよ。1日5枚ずつ申し込んでもいいし。あ、5日までだ。5日までだ。5日まで。5日まで申し込みます。これで A 日程が終わり。ここで皆さんがちゃんと自分の申し込んだものを、ちゃんと自分で、あ、そっか、今日紅スクショ え、待って。ああね。ああね。髪調子いいね。ね、これで寝起きだぜ。だぜ。これで寝起きだぜ。髪の毛、何にも、櫛で溶かしただけなんだぜ。サラサラ。じゃあ、そろそろお別れの時間が近づいてきました。本当に2020年たくさんありがとうございました。すごい、朝配信とか全然今までしなかったのに、はい、イベントの時とか以外。自分からしたいなって思わせてくれてありがとうございました。来年はね、まだ来月のことも読めないぐらいのご時世ですが、2020年は皆さんと直接お話ができたらいいなって思いますね。たらいいな。あとはライブがね、いっぱいできたらいいな、みんなの前で。来年は24歳になる。すごい大人になってるのかな。また年末に前髪切って怒られるかな。まあでも、そうだな。
31日もお仕事ができるように頑張ります。あ、年女です。なのでもう年女かましてきます。13位、ジサンギョルさん、ありがとうございます。カムサハムニーダー。12位、1月1日誕生日、エリオルマルさん、ちょっと早いけどおめでとう。11位、アルトさん、2020年、いっぱい配信ありがとう。良い年を、良い年を。こちらこそいっぱい見てくれてありがとう。いつも壇上登ってくれてありがとう。10位、ちまささん、ありがとうございます。9位、おいでますよ元気さん、地方かなゆみ講師、おいでますよ山口、ありがとうございます。8位、スランプくんさん、今年1年ありがとう、来年もよろしく、よいお年を、よいお年を。7位、プロフ何個ありますか、じっくり見ればわかります。4個かな、よいお年を。6位、みずさん、今年もありがとう、皆さんもよいお年を、よいお年を。5位、マスミャンさん、ありがとうございます。4位、天下一品いちごスープさん、ありがとうございます。3位、リキアさん、1年間ありがとうございました、よいお年を、よいお年を。2位、アキンダさん、本年はお世話になりました、来年もよろしく、よろしく。そして第1位がコーラさん、最後もかわいいエミリーに、ありがとう、よいお年を、よいお年を。誕生変わったぞ。13位、ヒーローさん、ありがとうございます。12位、ニケニコファミリーさん、今年もお疲れ様、良い年、良い年を、ありがとうございます。そして2020年最後の読むラッキーさんはニシさん、ありがとうございます、良い年を。それでは本当に本当に本当にいよいよ年を、そして皆さんが良い新年を迎えれますように。同じことか。いよいよ年を。次はじゃあ明けましておめでとうで会いましょう。100通送りますのでお楽しみに。それでは最後までありがとうございました。2021年も頑張り、ゆめりん、おやすみなさい。おやすみくない、バイバイ。寝ない。じゃあみんな2021年に会おうね、バイバーイ。